マジ超ムカつくな、ほんとね。ゴミの分際だよ。ね、テレパシーがなかったくせによ。ね、ちょっとなんか最近みんな俺が出てきたからってよ、調子に乗ってテレパシーでバンバン話しやがってよ。ね、ビビッと話せなかったくせによ。もう絶対金持ったら絶対こういうやつを殺そう、ほんとに絶対すぐ殺そう、マジで。うるせえんだよ、お前。本当にクワがそんなこと一回もねえよ、お前。なわかるよ、リゾ。大丈夫。嬉しんご。うるせんねえ、お前。気持ち悪いな。死ねえよ、お前ら。寝れねえんだよ、うるせえな。お前起きてこう食っちゃったじゃねえかな。何が2位がお前、渋谷の何千葉の話で2位が池袋だったらいいとか勝手に言い出してよ。なんか嬉しいわ。お前、俺が来んなっつって、お前来れねえんだからよ、池袋よ。うるせえな。お前、勤めつっただろ？いや。お前の周りなんか全然じゃねえかよ、お前。おい、調子に乗んなよ、お前。年取ってんじゃねえかよ。
もう両親言ってんだろ、あれから真央が学校行かなくなったって。な、あら、大関、お前らに話しかけたら今、陽一が。いじめられに決まってんだろ、お前。陽一、お前分かんないの、お前。な、でそれが分かんなかったからアホだよ、お前は。バカ、お前ら終わってるよ。な、まあ今なんか言ってるよ俺に、助けてくれ的な。助けねえよ俺は。な、お前らじゃ救えないんだよ。分かった？分かんないこの答えが。お前らじゃ救えなかったんだよ、大関。あら、分かる？お前らじゃ救えないんだよ。な、信義。ないればとかよ。ゴミみたいにいっぱいだけどよ。な、でもお前らじゃ無理なんだよ。